台風16号の情報をお伝えします。まず雲の画像からご覧ください。現在ですけれども、南シナ海にあります雲の渦、これが台風16号に伴うものとなります。あまり発達はしていません。この後の予想進路ですけれども、引き続き南シナ海を西寄りに進みます。明日の夜にはベトナム付近に達しまして、明後日の午前3時までには熱帯低気圧に変わる予想です。日本からかなり遠いところを西寄りに進みますので、この台風による日本への影響はありません。以上、台風情報をお伝えしました。